今から大島諸願堂に行っています。この神社を通って抜けた先にありますね。大島諸願堂っていうのはお堂というか石碑ですね。石垣の上に祠が立ってる。指定文化財。この先ですね。あったあった。この沖でナンパして船がナンパして亡くなった霊を供養するために作られたみたいですね。雰囲気ありますよね。ほら、ここにお地蔵さんなのかな。
もう木でナンパしたと。今日ちょっと荒れてんのかな、海が。風が強いから。お堂って言うけど、お堂っぽくないですよね。並んでるのが石積み六角地蔵と来れたんだけどね。ちょっと神社通ってこようと。